カーバンクルステークスということで、ね、予想していきたいと思います。秘密結社フェガム総水発注でございます。まあ、こちら、中山の芝戦2のハンデ戦ということでね、オープン特別、こちらハンデチェックもね動画上がってますが、そちらの方も参考にしてハンデの軽い馬をピックアップしつつですね、こんな感じで狙ってみたいと思います。まず1投目が5番のサンライズオネスト、まあ、昇級3戦目ですね。前走もね着差を詰めてきてます。昇級3戦目、クラス慣れと、まあ、ハンデも軽めということで狙っていきたいと思います。そして6番湘南バビアナ、ね、前売り5番人気、まあ、これも昇級3戦目ですね。しかもね、2戦連続2桁着順っていう目立たない成績ながら、まあ着差的には1秒以内には、ね、詰めてるんでワンチャンあんのかなと、3戦目で狙ってみたい1頭ですね。で7番ラビングアンサー、まあ、昨年も冬にオープン勝ちを果たしてます。まあ、それ以降ね重賞をずっと使ってきて、そして負けたということで、今回相手も弱くなってオープン特別ならまた勝てるということでね、こんだけ前売り9番人気と非常に人気薄なんで非常に面白いと思います。まあ、そして2番人気ルチエド9番ですね。前走別定戦7着も2馬身ほどの差です。まあ、そしてこのタイミングでハンデ1キロ減ったってことで、ハンデ戦でね、まあ、前走から比べて筋量が1キロ減ったということで、まあこれはね、狙い頃っていうかみんな分かってての2番人気ですよね。まあ、そして13番マリアズハート前売り7番人気。まあ、前々走ね、直線で勝ったことでちょっと筋量が増えてしまってはいるんですが、まあ去年のね、春来ステークス2着など中山の戦2のね、力のいる馬が得意としているタイプなので、まあこれもね、注目に値すると思います。そんなわけでね、比較的、3連複で、荒れることを期待してという形でやってみたいと思っております。まあ、そんなわけでね、こちら明日の重賞日経新春杯はこちらのフエガム TV で、その他はね、こちらのフエガムスポーツで順次アップしていきますので、よろしくお願いいたします。以上、ハッチーでした。